エイボル、開幕戦を逃したな。キョトビの前哨拠点は俺たちの手で雪解けのように消えたぞ。ここから攻撃を仕掛けるのか。そうだ、いつでも叩けるぞ。ファーラル王の軍勢も配置についた。あとは命令を出すだけだ。ああ、だが攻撃する前に一つ頼みがある。言ってくれ。砦の前でエイボルにキョトビと決闘させてほしい。一対一の命尽きるまでの決闘だ。ふん、それが望みなのか。キョトビは私の父上から名誉と尊厳を奪った。取り戻したい。名誉がかかってる。誰にも邪魔させたくない。それに戦いが始まる前にキョトビが死ねば勝機も高まる。我が刃は今日この日、スクルドの鋭きハサミに変わり、キョトビの運命の糸を断ち切る。さすがだな、絶望鋭き戦士よ。皆で生き延びてそのサーガが歌われるのを聞こう。エイボル、話せるか。バシム、ハイサム、この争いとは無関係なのに戦うのか。不思議なもんだ。それは思い違いをしているからだ。我ら隠れし者は何百年もキョトビの属す結社と戦ってきた。そのためにミクラガルズから来たのか。そうだ、さらに言えばハイサムに殺させるために来た。我が弟子はこの標的を以前より調べていたのだ。キョトビの噂はノルウェーの外まで聞こえてるのか。奴の噂だけではない、奴の属する結社の噂もだ。結社は我らの宿敵と言えよう。ハイサム、あんたや隠れし者を軽んじるつもりはないが、キョトビはこっちの獲物だ。一族の名誉がかかってるんでな。わかってる。大事なのは今日キョトビが死ぬことだ。その点は同意できているな。キョトビ娼婦の息子シグルド、夜にこそこそ砦を嗅ぎ回りやがって。出てきて戦え。間違えるなよキョトビ。シグルドはお前がカラスに食われるのを見に来ただけだ。これはこれは、また来たのか。狼傷は屈辱を受けるのが好きらしい。今日ここで終わらせる。失われた名誉のために。ホルムギャングを受けろキョトビ。お前に決闘を申し込む。親父のように許しを壊せてやるよ狼。そしてお袋のように泣きわめく。人生を狂わされた。命で償え。お前など父へと同じ雑魚だ。血を吸わせてやる。お前の肉は狼の餌にしてやる。
狼傷、この恥知らずバリンの子だけある。殺してやるよ。貸し取った俺の死という栄光。これのためにああ腰抜けの父親と無駄なき死。この戦の代償を覚えておけ狼傷。三世代にわたる戦、名も残せずに死んだ者たちの数が全て無意味だ。違う、我が戦士団は名を残す。俺は戦った、力の限りにな。最後に何が待ってるのか知ってるからだ。闇しかない。カラスの戦士団よ、聞け。お前らの命を頂戴する。望むのなら破滅のるつぼに身を投じるがいい。お前の父は死んだぞゴーム。借りは返してもらった。門を開ければ命だけは助けてやる。クソの中で転げ回れ狼傷。弓兵狙え。カラスたちよ、情けは無用だ。弓兵放て。
影に過ぎない。愚かで弱い。お前は灰となり、風に乗って去るがいい。腰抜けのゴームは逃げ出した。キョトビは二度死んだも同じだな。エイボル、勝利は確実だ。死ぬ気は放っておけ。エイボル、戦の吐息がまだ眉を震わせるかのようだ。詩人は今夜のことを歌うだろう。戦いには勝ったが、ゴームが逃げた。北のハーラル王の領土だ。手負いの小豚など放っておけ。奴の父は死に、戦士団は崩壊。リーガフィル家の支配者は俺たちだ。歯のない獣が獰猛な狼に化けるかもしれん。エイボル、もういい。よく聞け。お前は名誉を取り戻した。今夜はこの勝利をかみしめ、明日は皆で盛大に祝おう。そうだな。兄上はいつだって正しい。エソールム、俺たちの勝利を甥っ子の王様に知らせるがいい。手配済みだ。大いに喜ばれるだろう。アルレクスタッツの民会では君に上位の席を用意するはずだ。必ず行くと伝えろ。戦の高揚と栄光の歌を携えて。将王と共にいれば兄上の王冠もすぐだ。
運命がそう仕向けるならな、ここに残って戦利品を集めてくれ。父上が民会に出発する前に勝利を知らせておかなくては。そうだな、スミ、またの機会にな。